やっちまったか。すまない、ダデさん。ま、どちらにしても首だったんだ。遅かれ早かれな。それより、この事件、思っていたよりも根が深そうだぜ。何かわかったのか？ああ。これ、覚えてるか？遥かをスターダストに連れ込んだ連中のバッジだ。花屋によるとこいつは政府の地下組織のものじゃないかってことでな。 その線で調べてたら出てきたんだ。内閣府の地下組織、MIA ってのかな。MIA、ミニストリーインテリジェンスエージェンシー。内閣が直接指揮を取る部隊だ。政治の裏工作から要人の護衛、責任者は警察庁出身の代議士神宮ってことだ。こいつが100億やはるかとどう絡んでくるかわからんがな。 政治家か。ラウカーロンが気になることを言っていた。遥かには100億以外の価値があると。100億以外の？ああ。どういうことかわからんが、もう一つとっておきの情報がある。東京湾の死体だが、あれ水木じゃない。え？鑑識で身元が判明したんだ。全くの別人だったよ。はっきりした証拠もある。博多だ。じゃあ、 お母さんはまだ。そうだ、まだどっかで生きてるってことだ。なあ、遥か、俺は弓を、お前は水木を探している。だが、どんな危険があっても俺がお前を守る。必ずカーサンに合わせてやるからな。くそ、仕方ない。キリュウ、お前はそいつで奴らの足止めをしてくれ。分かった。
Asshole. Asshole.